今回のテーマは大胸筋の形を良くするトレーニング種目とはです。リス先生、よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、今回のテーマであるこの大胸筋の形を良くするトレーニング、ということなんですけども、明確にそういった種目って実際ありますか？ありますね。ある、あります。なんでしょう、それは。ベンチプレスでも、だけでもよくやる人いるんですけども、そんな多くないんですよ。多くはない。やっぱり例えば上部だったり、外角部だったり、下の方だったりって飛距離分けてあげるとよりかっこいい筋肉になってきますね。ああ、なるほど。部分ごとに分けていくと。そうそうそう。種目名でいうと、例えば上部だったら、インクライン、ダンベルプレスだったりとか、ダンベルフライ、これは背もたれを45度とか、30度とかに傾けたやつなんですけども、角度を変える、でやっぱり上部を攻めてあげたりとか、あとは例えば下の方だったら、そうですね、デクライン、逆に上体を下げてあげたベンチプレスだったりとか、ディップスと言われる種目、あとはですね、私お気に入りなのは、そうですね、ケーブルなんかあればケーブルクロスオーバーなんかもいいでしょうし。ケーブルクロスオーバー、なんかこうやってね、こうグーってやるやつがあるんですよ。私はやってないんですけどね、実は。私はもうほとんどダンベルだけで作れてますね。あ、そうなんですね。だから例えば家なんかでも、やりたい方だったらダンベルと、こういったベンチの台があればできるんで。確かにそうですね。だからベンチプレスだけでうまくいかない人なんかは、単純にそういったダンベル種目をちょっと多く取り入れてあげるだけで変化出ると思います。はい、ダンベル種目ですね。そうですね。結構使い勝手がいいんですね。ダンベルは使い勝手いいですよ。種類で言うと、今おっしゃっていただいた、だって3、4、5種目ぐらいあるんですね。そうですね。でも最初、これやるときなんて、もう全部頑張っていいですよ。はい。まず慣れてない種目を一生懸命やってもらうだけで構いませんので、少しずつそれを取り入れてもらえればと思います。なるほど、わかりました。もう一回種目を教えていただいてもよろしいですか？はい、インクラインダンベルプレス。インクラインダンベルプレス。インクラインダンベルフライ。ダンベルフライ。あとは、ディップス。ディップス、こういった種目もね、また改めていろいろ動画で紹介できればと思いますので。あ、ならよかったです。はい、わかりました。いろんな種目を組み合わせてやっていくということがベストでもあり。そうですね。ということですね。終わりました。ビス先生、今回もありがとうございました。はい、ありがとうございました。最後まで動画を見ていただきありがとうございます。このチャンネルではダイエット情報やロジカルで効果的な筋トレ法、美容に役立つ栄養やマッサージ情報なんかも続々と公開していきたいと思います。なかなかですね、一般の方が知ることができない、暴露情報なんかも公開していきたいと思いますので、気になる方はですね、ぜひこちらのチャンネル登録ボタンを設置しました。こちらになります。真ん中にドーンとありますね。こちらで、すぐチャンネル登録をお願いいたします。また、その他の情報ですね、動画では配信できない情報なんかは、メルマガにご登録いただいたあなたには、しっかりとお届けしたいと思います。メルマガ登録はその概要欄に準備しております。こちらですね。今後もより良い情報を公開していきたいと思いますので、ぜひよろしくお願いいたします。